当動画では中古の機械を紹介します。最初に機械のスペックを紹介しますので、動作確認動画を視聴したい方はタイムスタンプでスキップできます。それではスペックの紹介です。機械のスペック紹介。メーカーキャタピラー。型式 D3K LGT。 年式2009年。稼働時間4230時間。使用と備考。湿地用ブルドーザー。幅 630LGT。 主なスペック紹介は以上になります。続いては動作確認動画をお届けしますので、引き続きお付き合いください。
最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。もし動作確認動画を楽しんでいただけたなら、高評価やコメントをいただけると嬉しいです。チャンネル登録やベルのアイコンをクリックして、最新の動画をお見逃しなく。では、次の動画でお会いしましょう。